どうも、東北キリタンです。シティーズスカイラインズのシナリオ、グリーンパワー、続きをやっていきます。あとは、人口を5万人にするだけなので、拡張していけばいいんですが、環境に優しい街を作るというシナリオなので、一番環境にいい街ってどんなのかなって考えました。それは自給自足の街なんじゃないかなということで、今回それをやってみたいと思います。全体を変更するのは難しいので、新しく作るエリアを実験的に、そう作ってみようと思います。エリアを拡張しました。で、ここに作っていくんですが、自給自足なので、高速道路からの接続は無視です。スペースをたくさん使うためにも、高速道路を少しどかします。ちょっとこっちに引き直して、これで使えるスペースが増えましたね。三叉路を元に戻して、なんか変な感じになったけどまあいいか。一応これで三叉路は機能するはず。大丈夫そうですね。それでは街を作っていきます。かなり広いですね。また丸い区画で作っていきます。どうしても少しずれるな。今回はトラックとか入ってこないので混雑はしないだろうし、一方通行は使わずにやっていきます。大体できてきました。あとはちょっと変えてみて。微妙だけど、周辺を八角形の道路にしてみたり、オーケー、あとは歩道かな。この辺に丸い歩道を作ってみたり、主要都市になりました。3万4000人、ここの都市を作れば5万人いけそうですね。丸歩道の続き、
ができました。道路に降りる歩道を作っていきます。完成。接続道路は作らないけど、一切接続がないと引っ越してこれないので、この辺に歩道から入ってこれるようにします。ちょっとこの三差路変ですね。作り直し。結局変な感じだけど、一応これで。ここに歩道をつないで。これで引っ越しはできるはず。あとは地区を指定して、上側が居住区、左下が商業、右下が産業区の予定です。この左下の地区はオーガニック商業区。自給自足やろうとすると産業区の材料不足になるので、プラスチック再利用をしてリサイクルセンターの効率を上げます。これでどうにか原料を確保できるといいな。あとシナリオ的に汚染除去もやっておきます。なんとか準備完了。ここにリサイクルセンターを並べています。ゴミをどんどん出してもらって、ここでリサイクル、それでどうにか原料を確保するという作戦。引っ越し用の歩道もある。それでは時間を進めてみましょう。これだけの都市を作るには需要が足りないかな。でも少しずつ立ち始めてますね。まばらにできていくから電力が届かないな。あんまり区画内に電線通したくないんだけど、公共施設作って電力通るようにしていくかな。まだ通ってない。これでよし。高校、大学もついでに作っておこう。必要になるし、公共施設いろいろ建てていきます。まだまだですが、少しずつ発展してます。あ、労働者不足で足るな。住宅需要が足りてなくて、労働者が足りない。どうしようかな。公園、ちょっとお金少ないし、しばらく時間を進めてみます。そういえばこの歩道使われてるのかな。使ってない。あ、一人使ってる。どこに行ってるのかな。帰宅中。わざわざ他の区画に通勤してるのかな。徒歩で。ご苦労様です。人手不足が深刻だな。住宅需要増えないとどうにもならないし、公園でも建ててみるかな。メリーゴーランド公園を建ててます。小スペースで550、騒音ありそうな気もするけど、ないし良さそう。とりあえずこのくらいで。少し時間を進めましたが、居住区はまだ埋まりませんね。労働者不足に加えて消費者不足も出てますね。徒歩で買い物するには遠いのかもしれないし、交通機関作ってみますか。いろいろあるけど、今回はモノレールやってみようかな。歩道の近くに作って効率アップ。4箇所に作っていこう。これでよし。あとはレールを引いていきます。この辺狭いな。歩道を壊さないように高さを変えて。
できました。あとは路線設定。完成。少ないけど少しずつ使われていくでしょう。その後居住区も順調に発展してきました。産業区に原料不足マーク出てますが、廃墟になってないのでなんとかリサイクルで原料を回せてるようですね。モノレールは利用されてるかな。あ、結構利用者いるみたいですね。歩道もそれなりに使ってるみたいです。産業区の方も歩道とモノレール使ってますね。廃墟も少しあるけど、ある程度順調に発展してます。あ、巨大都市になりました。48,000人、あと少しです。自給自足エリアも成功したことですし、最後にレジャー施設作ってみましょう。この辺りに何か。ちょうどモノレールもあるし、アクセスがいいですね。遊園地とかいろいろあるけど、今回は動物園にしてみよう。大自然シティだし。そういうわけで作っていきます。まずパークエリアに指定してメインゲートを設置。あ、道路に面してないとダメなんだ。車で直接来れるのもあれだし、ここは歩道で。モノレールからも繋いでおこう。これでよし。パークに入るためだけの道路と歩道完成。メインゲート設置して、いろいろ置けるようになりました。いろいろ置けるけど。まずは通路ですね。なんかぐるっと回る感じで。これでよし。あとは置けるものを適当に。ヘラジカとトナカイ、結構大きいな。なんか微妙に置けないな。しょうがないので後で通路つなごう。あと置けるものどんどん置いていって。あ、もう動物は終わりでした。あとはベンチとかの装飾。なんとなく完成。寂しい感じだけど。あ、早速入場者いますね。まだ少ないけど入っていってる。あ、名前つけとこう。キリタン動物園。一応これで完成です。お客さんいないな。なんか着ぐるみがいますね。マスコット。結構人歩いてる。でも素通りしてるな。あ、でも少しは入ってるし、これからですね。あ、5万人達成しちゃいました。最初出し余裕でしたね。最終スコアはこんな感じ。汚染も 3% で、非常に環境にいい街を作ることができました。都市の前景。最後に作った自給自足エリアも順調です。少
少し原料不足ありますが、都市の情報、幸福度は高めですかね。交通量、自給自足エリアは渋滞ないですね。外部からのトラックや通勤者が渋滞の要因みたいです。今回の実験は成功です。犯罪、少なくて安全。地下、公園のおかげで結構高め。教育、結構足りてない。汚染は、ある程度仕方ないけど、これで 3% に収まってます。交通機関、ロープウェイ、飛行船、モノレールだけ。よくこれだけで行けたな。普通に渋滞してるし、行けてはいないか。そういうわけで、シナリオグリーンパワー、クリアしました。開始年が2020年だったので、12年かかってますね。時間制限もない、優しいシナリオだったみたいです。今後も、シナリオとか普通の都市開発とか、どんどんやっていきたいので、見てくれると嬉しいです。そういうわけで、最後は、夜景を見ながらお別れです。最後までご視聴ありがとうございました。また見てくださいね。